自由の女神は戦わねばならない状況かもしれない。目の前から襲ってくる魔物、それを倒さないと、彼女は生活ができない状況。そんな光景を肯定するとか、容認しないと先に進めないが、萌えキャラは、あるいは自由の女神の子供たち、かも。可愛い女性らが前線で怪物と戦っている。イメージはそんなイメージにも通じて、好ましくない、借金と戦ってるような、それはあるにしても、否定しても、打開はない。ともかく外部的な視点として、日本のメインコンテンツ、はちょっと、一般性がない。対面が悪い。しかし、利益にはなる、わけで。実用性があるから、だ。その評価は、状況の平穏にはなる。アメリカよりも下？だ。その視点で、コンテンツの現実的な数値にさほど問題はないと思う。民意の意向であり、それは多分、